はい、まずじゃあ名前と年齢を言ってください。いいね、こんなに元気だったっけ、すげえな、今日テンション上がってんな。オッケー、しばし、なぜかウルトラマンになりました。さあ、あきお、今日は何をしてくれますか？ちょっと心配です。ちょっとテンションが上ずってますけど大丈夫でしょうか。いけるね。あきお、じゃあ何を歌うか教えてください。知らないです。いいですか、皆さん聞いて覚えてください。それでは行きましょう。